夫が亡くなって7年、それから私一人で息子を育ててきた。夫が亡くなってから私は男の人に抱かれていない。心身ともに寂しさがあふれ、その気持ちは限界に達していた。ほら、起きて。ほら、朝よ。起きて。ほら、起きて。おはよう。おはよう。どうしたの？うん、朝ごはんできてるから早く起きてきて。うん。そうだ、三者連弾の日にちのプリント早く出してくれって。あ、明日まで待ってくれる？どうしたの？さっきから変だよ。そんなことないわよ。本の中では私と同じくらいの女性が男の人といやらしいことをしていた。息子はこれを見て勃起して、そしてそれを自分で。
どうしたのお母さん。変なの。試験近いでしょ。勉強してるの？してないけど。ダメじゃない、休みだからってのんびりしてちゃう。はーい、勉強してきます。